はい、というわけでどうもマルトラです。今回はジャンプチなんですけども、今日は決闘やっていこうかなと思いまして、今週の特別ルールは緑とハートなしというわけで、また2色プチなしなんですけども、ハートがないことによって1枠目ダブルタップのハート二次変換をうまく活用できないんで、まあ、そこはちょっと勝負握っているところちゃうかなと思うんで、やっていくんですけども、今日使っていくパーティーこちらというわけで、九州綱リベンジ戦。以前この九州綱を使った動画撮ったんですけども、まあ残念結果に終わって、いや九州綱弱いやんというね、皆さんに印象を与えてしまったんで、それをね払拭していこうかなと。あの動画を見て九州綱打って極プチメダルにした皆さんを絶望に突き落としていく。技レベル上限解放されて火力が 550% になって、自身でもバフがつくようになりました。だから吸収するバフと自身のバフで分割バフ詰めて、あと回復もできる。で特性で、攻撃 34% バフと弱点ガードなんですよ強いに決まってる。やっていく。さあ、というわけでやっていきましょうか。よろしくお願いします。というわけでこのパーティーはもう解除に全振りのパーティーとなってるんで、耐久面がめちゃめちゃしっかりしてると思うんですが、相手さん、まあ、あ、攻撃、あ、バフを積まないとかいう変人ムーブぶちかましてくるというわけで、まあどうでもいいとして、2枠目の吸収綱でゴリ割りする、あの吸収綱の使い方、これがほんまに合ってるんかどうかわかんないんですよ。ディオからの吸収綱みたいな、今までは3枠目甘露寺さんやったところ、吸収綱にしてみんのもまあ面白いかなと思ったんですけども、今日はね、あの自身でのバフが情報修正でせっかくついたんで、まあちょっと分厚く割るために2枠目に置いてみようかなって思ったんですけども、まあここ、ちょっとしたバフ吸っていきまして、そんで僕の友情技がまあこんな感じで、キッショキッショキッショー、あの友情技もキショいんですけども、上書きもキショいとね、素晴らしいんですけども、そうですね、これあの友情発動する意味がないっていうね、本末転倒。これはね、1個割って、そんでもって、ぶちん割り決め込んで、ここでレジェンド2回発動できるというドメリットがあるんですけども、そんで、ナギカルと無双さん発動しましょうか。はい。こんな感じで。無双さん、解除できるバフなんもないんですけども、言うて、9万回復なんで、で、次の枠、弱点属性ちょっと危うそうなんで、一応回復を積みました。3つ割りしました。はい。3つ割りでバフ吸収&自身でもバフがつきます。で、必殺1個につき1万5000回復なんで、まあ、もうね、言わずもがな文面だけで強いんですけども、まあ、いかほどというわけで、親子ら洗顔ね。まあ、別にこの辺はどうでもいいという状況ですが、6個割り。これ、ムイムイのバフが吸えますわ。必殺の。はい。全然ダメージ食らわんからの、はい。ここでバフ吸収していきまして、火力じゃないんですよこのパーティーは、耐久パーティーなんで、吸収できたらもう満タイなんですね。ここで吸収できたバフ、84%、 そして自身で 36% 積みました。合計 120% 必殺バフ積みました。はい、これやばないで、もし、ここで解除必殺ダメ解除されたとしても、分割のバフなんで84が削がれて36が残るんですよ。この強みものすごくあるんじゃないかなと思います。そんでここ、はい、ちょっとあの言うん忘れていたんですけども、肝ムーブですね。はい、あの最近ね3枠ぶっぱ決め込んでくる人が多いんで、オールマイト友情ダブルコピーさして必殺を割りません。はい、このパーティーね、さっき言った通り、ゴリゴリの耐久パーティーとなってるんで、吸収綱の吸収生かして相手の戦力を削ぎながら、ここでがっちり耐えるというムーブで、オールマイトダブルコピーしたら、攻撃 60% アップ、必殺ダメ 64% アップっていうね、必殺割らずしてバフがめっちゃ詰めるんで、
だからここで割らなくても次に繋げることができるんですよ。はい、75万回復しまして、お次ここ、まあ運が良かったらここ必殺1個残りますし、ラスワーク、情報修正したホローカ1号ガード貫通の安心なソニーソンポと貸し取るんで、ここで一番最後にゴリまくっていくという完璧なパーティーとなってますわ。相手さんバフ見る価値なし。こちら側、375の必殺ダメがまあまあ詰めているという状況になっておりますわ。以下ほど5つ割りですね。ガード貫通なんで、はい、もう見る価値もないぐらいに叩き切ってくれるんじゃないかなと思うんですけども、まあこれが、吸収綱のゴリ耐久パーティーとなってます。まあ、なかなか肝となんのは、オールマイトのゴリ回復ですね。これとね、やっぱり会場パーティーって結構相性がいいし、まあ今の環境、ゴリぶっぱ決めてくる人が多いんで、そこをがっちり守ってラスワーク、ガード貫通キャラクターに任せるという、状況になってますわ。はい、後ろまくってパンとあれでも飛んで、まあ今日こんな感じで頑張っていくんですけども、やっぱり吸収綱使うんやったら、こういうゴリゴリの耐久パーティーを組んだ方が、まあなかなか扱いやすい代物になってるんじゃないかなと思うんですが、3枠目有利取れている素晴らしい状況なんですけども、ちょっと相性が不利、相性抜群か。はい、効果は抜群。オシリス遊戯使ってる人久々に見ましたね。僕遊戯王めっちゃ好きなんですけども、性能弱すぎて技レベル上限解放してないんですが、まあね、ちょっとオシリス遊戯だけなんか技レベル100ぐらい解放されて使ったら勝つみたいなキャラになってほしいんですけども、ここに関しては解除全振りが決まっていく状況ですね。でここ、まあ重要なんが攻撃バフ解除だけ積みます。これなんでかっていうと、綱で必殺ダメを吸収しますし、あと最近ね、1枠目の限定メダカを嫌って、攻撃バフしか積まないというね、1枠目遊女をしてる人がめっちゃ多いんですよ。だからそこをケアするために。で、2枠目でちょっとした必殺ダメ、積まれたことを、まあ、加味して、ここで、吸収綱でバフ吸収するという、はい、計算しておりますわ。珍しく。ありがたき幸せなんですけども。あ、ちなみに、今回のパーティーはガチパです。はい。いつもはね、まあまあなネタパでやってるんですけども、今回ばかりは、この解除パーティーガチパとなってるんで、ぜひともお試しあれとなってるんですけども、3つ温存か。まあ、ダメージは結構入る。まあ、1つ解除されてもまあまあ入るな。そんでまたバフ吸収していきまして、これは結構、まあ、さっきと比べたらバフは落ちたんじゃないかなと思うんですが、25がそげました。25と36。でも合計 61% やね。これなんですよね。まあまあバフ詰めてるんですよ。素晴らしいんですけども。で、ここに関しては、さっきと定番のパターンですね。はい。ここで、アホみたいに回復しますんで、で、ガードを積みません。なんでここオールマイト友情ダブルコピーするかというと、最近ねガード貫通キャラクター、まあ僕の1枠あラス枠鎮座しているホローカイチゴとか、あと今回の、新キャラのイブヤミなんかがねガードで、でイブヤミに関してはガード貫通とかいうね変なことしてくるんで、だからガード積むよりかは回復積んだ方がいいというので、ここオールマイト友情ダブルコピーにしております。こっちの方が今の環境に適応しているんじゃないかなと思うんですけども、はいと、はい、 HP 分でこと足りているフルマックスとなってますわ。あ、まあここ上書きね、全然されるのでいいんじゃないかなと思います。上書きされたとて、はい、火力は落ちませんわ。はい、んでラスワーク、僕いつも友情技で肉を積んでるんですけども、このパーティーは耐久パーティーとなってますんで、まくれば勝ち。うん。こっちに HP 残ってれば勝ちというね。はい。もう当たり前の勝利条件を保つために、そこ攻撃的よりかは防御的な、戦法にしております。はい。まあ、攻撃的なムーブ組むときは、だいたい3枠目で殴るときですね。3枠目で殴るときは、
結構ダメージが相手減ってるんで、そこはもう押し切ったったらええやんっていう精神なんですけども、まあ、今回は、ここまでゴリゴリの耐久できてるんで、それやったら耐久に寄せた方がいいんじゃないかというね、そういう考えで、やっておりますわ。はい。でもって一番最後、ホロー会一号でゴリゴリのダメージでありがとうございます。僕の最近の動画では珍しく、全員が役割あるんですよね、これ。ここ高校嫌やというね、言うまでもなく高校と言ってしまったんで、端末くんに、あ、こいつ高校取りたんや、じゃあ高校取らしたろうかなという意思疎通ができてません。これ、2枠目フォムチェンされたらめちゃめちゃ厄介やな。まあ、されないことを祈るばかりなんですが、まあ、最近のね、動画には珍しく、ここに、活躍ができている。なんかね、たまに置物のキャラクターとかいたんですよね。適当にこのキャラ積んどいたらええやみたいな感じのキャラクターもいたんですけども、まあこのパーティーはなかなか全員ほんまに役割がある、割とガチのパーティーとなってるんですけども、で2枠目これどうなる、相手さんフォームチェンジするかしないと OK、 これはでかい。そんでもってここで攻撃バフ回ゴリンゴリンに解除しまして、相手からバフ回3つももらった。これフォームチェンジされていたら厄介やったな。危ないこっちゃ。まあこれは運ゲーで助かっていただけなんですけども、でここ5つ割り、弱点5つ割り、かなりやばいな。これはいくらここでゴリ解除で高校で上から殴るといえど、さすがにちょっと厳しいもんがあるんと違うかなと思うんですが、まあ、ブチン割り決め込んでいきまして、レジェンドも発動していきまして、解除めちゃめちゃ詰まれたからな、ここで必殺ダメ解除されるとはちょっと思ってもいなかったな。まあ、しゃあないんですが、はいと、まあ、ダメージ以下ほどというわけで、まあまあまあいいでしょう。ダメージ与えることが、目的ではないので。オッケー。弱点ガードが刺さってる。10% ガードまあまあ優秀やねんな。2枠目に最近ね、ライトリュークとか、積んでる人多いし、ライトリュークは、爆弾なんで、攻撃バフ全振りにしてる人とかね、めちゃめちゃ多いんで、そこ、ほんまに、2枠目の友情技と、黄色ツナの弱点ガード、なかなか、合致してるんちゃうかなって。思うんですけども、ジュアキ先輩とかいうイニシエを使ってる。久々に見たな、こいつ。出たらこれは、これ先に割りましょう。先にぶち割って、相手さん2個割りやろ。2個割りやったらワンチャンこれ上書きされへんのちゃう？まあ、ここの枠で、邪魔プチをいなさないので、まあ、ちょっとね、はい。愛という状況ではあるんですけども。ちょっと、据えたバフ等々ちょっと見ましょうかね。つなりぼの。27と36。それでも合計 63% 詰めてますわ。これがいいんですよ。ドカ置きの63分じゃなくて、分割なんで、解除してもどっちか生きるという。やっぱね、僕みたいな、きっしょい解除パーティー組んでる人もね、いるんで、僕は、攻撃バフ回全振りなんですけども、まあ、人によってはね、必殺ダメ解除全振りっていう人もいると思うんで、そういう人にも、なかなかケアできるというのが、黄色ツナ、吸収ツナの、まあ、吸収回最強言えちゃうかなと思うんですけども、でもって、ライトリューク、高谷社どこ行っとんねん、お前。ぶち割り、3つ割りやな。まあ、ここは弱点なんで、上書きもされなかったんで、圧倒的勝利を、刻めるんじゃないかなと思いますね。はい。邪魔もうまいこといなしていけたんで、ぶちん割り決め込んで、レジェンドもお初していきながらの、まあ、一応バフ見ていきましょうか。結構バフ回積んでるんですけども、352、まあまあ積んでんな、必殺ダメ残りカス。こちら側328の必殺ダメ、ゴリンゴリン以下ほど5つ割り。相手高い者積んで 29% ガード張ってるんですが、ホロー化1号赤属性最強なんで、ガード貫通と。はい、強すぎる。ほんでもってちょっとした、反撃ダメージも入るという状況になっておりますわ。プンと。はい、素晴らしい。こっち HP 満タンというね、ありがとうございます。どうですかこの解除パーティー。めちゃめちゃ強くない？
さあよろしくお願いしますというわけで、まあこれ先行後攻どっちでもええな。セフィリアアークスが鎮座していることから、火力ブッパーとお見受けするんですけども、最近なんか友情発動したキャラどっか行くこと多いよね。あのキャラの頭の上、頭踏みつぶしてるキャラが何人かいるんですけども、んで今回相手さん必殺ダメをちょっと分厚く積んできたか。なるほど。ただ今回、高校を取っているんで、次友情技で、攻撃バフ結構積んでほしいなと思うんですが、はいと。んーで1枠目で復帰しか必殺ダメ積みません。はい。まあ、これで、限定メダカの、まあ、その回復をちょっと、いなす。20% くらいだったら別に吸収されてもええかなと思うんで、そこを、まあ、あれですね。はい。ジョットは、40% 積んでしまうんで、そこちょっとでかいので、灰にしているという状況なんですけども。これ、まあ、レジェンド発動して一応解除は、生かされるんじゃないかなという感じやな。はいと、6割とかいうキッショイの積んできた。ここの6割ちょっとやばいな。なかなか。約束していきまして、まあこれに関しては、ナギカル発動からの、あーっと、まさかのごちゃつかないというムーブ。ピタゴラスイッチが決まっている。双方にね、彼方に届く僕の思いというわけで。でまあここ先に解除するので、まあダメージは全然痛くないんじゃないかなと思いますね。はい。でこっちもまあまあダメージ入る。まあ相手さん特性でガード張ってるんですけども、いいの入る。まあまあ入んねんな、解除全振りなくせして。そんでもって21万回復まあまあ刺さっている。 OK。 さあここいいやる気出してくれたんですけども、一歩及ばずというね、素晴らしいんですけども、ここで弱体化とかいう、しょうもないことしてきた。オールマイトの特性を今一度勉強してほしいなと思うんですけども、三つ割か。バフ買い積まれる。まあ、どうでもいいんですけども、せやな、先にこれ陣発動して、これは、これはね、ここやな。ここで、次、オロチマルの、必殺で着地でうまいことなることを祈るしかないという状況ですよね。はい。ただ、盤面にめっちゃ邪魔散らばってるんで、次、まあ、多分、上書きされるんじゃないかなと思うんですが、まあ、別にどうでもいいですわ。耐えたらいい。あ、生きればいいという状況なんで。はい、なんか変なキラー入ったんですけども、別にどうでもいいという状況ですわ。はい。そんで、さっき、つなりぼで6つ割りされたんで、攻撃バフが、30×6 ぐらいなんで、180ぐらい積まれたんですよ。だから今、セフィリアアークスさんの攻撃200とか250ぐらいやったと思うんですけども、それやのに、ヘリオ。それなぜか、キラー出てんのに、2枠目の吸収ツナの耐久力なんですよ。そこがうまいことなっている。ガチパなんで、はい。ほんまに耐久面はしっかりしているというのね、アピールしていきまして、ぶち割っていきながらの、はいと、レジェンド発動して弱、邪魔プチは定番で全部いなしていきながらの、ダメージ見ていきましょうか。306の幻突必殺ダメ、まあ、セフィリアアークスさん等々やな。こちら側、383の必殺、さあ、ダメ、ゴリンと積んでいる。あ、吸収ツナでどんだけ吸収できたかっていうのを見るの忘れたんですけども、まあ、今のは80ぐらい、吸収できてますね。まあ、いかほどというわけで、強すぎるんですよ。ほんでもってこっちは HP、まあ、半分ぐらい残るという状況ですね。はい、ありがとうございます、本当に。さあ、というわけで、ラスト1回やっていくんですが、まあ、これから吸収ツナは、動画で使っていくことめちゃめちゃ増えるんじゃないかなと。思いますね。まあラスワークが僕ホロカイチゴになったみたいに、はい、これからツナが主役じゃなくてもぜひともね、
動画内で活躍してもらおうかなと思うんですけども、ここに関しては上着地していきながらネキちょっと着地が終わり腐らしているんですが、これは左から3番目の黄色プチ一番上に着地しそうやな。あー、ほんで攻撃バフを積まないという変なことしてくる。僕の2枠目の攻撃バフ界全力が意味をなさないというね。これ高校の方が良かったと、まあ、このパーティー高校の方が圧倒的に有利、はい、なんだかんだじゃんけんには左右されるんですけども、そうか、これどうしよう。いや、これどうしよっかな。まあレジェンドは発動して、まあ変なことせずに友情全発にしとくかな。うん、友情全発にしとこう。これで着地地点噛み取るんで、あらーい、上からは着火する。今のはちょっと皆さんに聞きたいわ。上から普通着火するか。今の普通下から行くやろ。今の下から着火して、あ、やっぱりな、高校の方が有利やったわ。高校の方が有利やったという言い訳ですわ。はい、これで負けてもじゃんけんのせいにできるんで、このパーティーが弱いという証明にはならないんですけども。でもってここに関しては、三つ割り一温存か。了解して、これダメージめっちゃ入るな。いかほど？オッケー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 。まあいいんじゃないかなと思われる。ツナも2個割でめっちゃダメージ入った。素晴らしい。これどんだけ吸収できたか見ましょうか。45と24、合計79ですね。やばない？ 79。 もし残された必殺プチ君、あれをもし割っていた場合、プラスこっから 12% されるんで 91% やね。やばない？ 91% バフ積みながらバフ吸収できて回復も積めるという、なかなか頭のおかしいキャラクターとなっているんですけども、これね、これ耐久できるかな。ワンチャン無理じゃないかな。まあじゃんけんゲーにミスってバフ全然そげなかったとしたらというパターンを見てもらおうかなと思うんですけども、エアイツさん友情コピーという状況か。なるほど。これはね、あいつさんロジャー等々使ってなかったのに救われたなぁと思うな。これは、はい、とブチン割り4つ割りオールマイト4つあり、まあ絶対耐えましたね。これは、はい、かほど、はい、はい、76万回復は伊達じゃないんですよね。さあラス枠、これはラス枠勝負やな。まあ、一個上書きされたんですが、どうでもいい。どうせガード貫通でまくれるという状況。まあ、このパーティーの必須、ラス枠ガード貫通やな。まあ、これ、フォロー化1号じゃなくても、それこそ今回のね、イブ闇とかでもいいんで、まあ、とにかくガード貫通の強キャラ、トグロ兄弟とかを、まあ、積むのが、先決かな。まあ、必須項目ではあるんですけども。やっぱり耐えて耐えて一番最後の4枠目のキャラに任せるという、まあそういう戦術になってますんで、だから2枠目3枠目は別にダメージ与えなくてもいいというのが真の外役耐久パーティーとなってますね。さあ一番最後、気持ち火力出して終わっていこうかなと。これはいいリベンジが決まったんじゃないかなと。これで吸収っていうのは強いやんっていうのを皆さんに見せれたんじゃないかなと思うんですが、素晴らしい。ありがとうございます。